き鳥ってめちゃめちゃいろんな味あんねんね。これ、ガーリックペッパー味。ちょっとここの炭で温めていただきたいと思います。はい、今しっかり温め中です。あ、軍手取ってこよう。はい、今日は焚き火メインの動画になりましたが、夜中に雨が降るそうなので、早々にちょっとタープを撤収して、焚き火をしながら終わりたいと思います。なので、今日の動画はこれで終わりとさせていただきます。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。バイバイ。